こんにちは、デザインドリップです。今回はこのようなワープロゴと Pinterest 風レイアウトのインスタバナーの作り方を紹介します。はい、それでは始めていきます。まず背景レイヤーをダブルクリックして普通のレイヤーにします。さらにダブルクリックをしてカラーオーバーレイで 4D2121 のボルドーに塗っていきます。はい、こんな感じです。次に長方形ツールに持ち替えて適当なところをクリックします。 1080×1350 の長方形を作成します。はい、こんな感じです。で、プロパティパネルの右のところの X と Y を0にしてドキュメントにぴったりとくっつけます。はい、こんな感じです。で、こちらのサイズを変更していきます。今回は左右と真ん中に20ピクセルずつ間隔を空けて2列の幅で枠を作りたいので、まず 20×3 で横幅のところにマイナス60と余白分を引きます。はい、こんな感じです。さらにこちらを2等分したいので、こちらの後ろの方に割る2と書きます。はい、こんな感じです。さらにこちらの高さを半分にしたいので、H の方の後ろに割る2スラッシュ2と書きます。はい、こんな感じです。で、こちらが510ピクセル ×675 ピクセルの長方形になっているはずです。今回は分割の考え方を伝えるためにあえてサイズ決め打ちではなくてこのようなやり方で説明しています。で、こちらを30ピクセルの角丸にします。プロパティパネルの下の方のこのエリアで30と入力していきます。はい、こんな感じです。で、こちらをまず右に20ピクセルで下に20ピクセル余白を取ります。はい、こんな感じです。で、こちらをコマンド J で複製してぴったりと下にくっつけます。はい、こんな感じでピンクの線が出てくると思います。もしスマートガイドにチェックが入っていない場合は表示の表示非表示スマートガイドにチェックを入れてください。そうするとこのようにピンクの線が出てぴったりとくっつけることができると思います。はい、で、こちらから下に20ピクセル移動します。シフトを押して1、2で、こちらを今作った角丸の四角形をシフトを押して両方とも選択して、適当に上の方にこんな感じで移動しておきます。で、もう一つこちらの枠を追加したいので一つ選択してコマンド J で複製してまた下の方にこうやってシフトをしながら移動して、こうするとスマートガイドが出ているとこのように余白が20ピクセルと表示されると思うので、こちらで手を離します。はい、こんな感じです。で、今作った3つの長方形をグループ化して、レフトの L など、何でもいいんですけど名前をつけておきます。で、こちらのグループをコマンド J で複製してこんな感じで右に寄せます。で、右を20ピクセル開けたいので、どのやり方でもいいんですが、こちらと背景レイヤーを同時に選択して右に寄せて、で、こちらから左に20ピクセル移動します。そうすると左右と真ん中に20ピクセル余白が空いていると思います。こちらの今コピーしたグループを R などと分かりやすく名前をつけておきます。はい、こんな感じです。で、配置は後で整えるんですけれども、ちょっと左右の列をずらしたいので R の方は下の方にずらしておきます。左の方もちょっとずらして、こんな感じで右の下の枠と左の上の枠の見えてる範囲が同じぐらいになるようにこんな感じで調整してみてください。はい、こんな感じでいいかなと思います。こちらで枠の作成は完了です。はい、次は写真をはめていきます。まず左側の列の真ん中の大きいところからはめていこうと思います。こちらには赤いニットを着たモデル画像をはめていきます。大きさはお好みでいいんですが、今回は横幅525ぐらいで配置していこうと思います。オプションでクリッピングします。はい、こんな感じでちょっと顎が見えるくらいに配置するといいかなと思います。次にこの左下の写真を埋めていきたいと思います。こちらにはこの白いニットとコーヒーの画像をはめていきます。こちらも大きさはお好みでいいのですが、今回は横幅550ぐらいで配置していこうと思います。で、こちらもオプションでクリッピングします。後でバランスを見て整えるのですが、だいたいこんな感じでいいかなと思います。はい。次はこの上の方を埋めていきます。こちらにはかぼちゃの画像を入れていきます。今回は横幅520ぐらいで配置していこうと思います。で、またオプションでクリッピングします。
こんな感じでちょっと白いかぼちゃの下の方が切れるくらいでいいかなと思います。お好きな位置に配置してください。はい、こんな感じです。次はこっちの右側の真ん中の方にはめていきます。こちらには手に葉っぱを持った女性の画像を入れていきたいと思います。こちらもお好みでいいのですが、今回は横幅525ぐらいで配置していきます。で、オプションでクリッピングします。位置はお好みでいいのですが、葉っぱが真ん中に来るように配置していこうと思います。だいたいこんな感じでいいかなと思います。はい、次にこの右上に画像をはめていきます。こちらには赤いニット帽や小物などの置き画を配置していきます。大きさはお好みでいいのですが、今回は横幅550ぐらいで配置していこうと思います。オプションでクリッピングします。縦の位置はちょっとこのニットの下の白い部分が見えるぐらいでいいかなと思います。で、このアイテムが真ん中に来るように配置してください。こんな感じで配置します。最後にこの右下に画像をはめていきます。こちらには茶色い洋服の画像をはめていきます。今回は横幅640ぐらいで配置していきたいと思います。オプションでクリッピングします。で、こちらはこんな感じで、この白いチェックと真ん中の茶色いチェックとこの茶色いニットが同じぐらいの幅で見えるように配置します。で、右側はこの後ろの背景が見えないぐらいの位置でこんな感じで配置します。はい、こんな感じでいいかなと思います。で、こちらで配置は完了しました。次はこの色のバランスを整えていきたいと思います。まず最初に配置したこのモデル画像なんですが、ちょっと暗いので明るくします。こちらの画像を選択して右下の方から明るさコントラストのレイヤーを追加します。で、オプションでクリッピングします。明るさを25に設定します。はい、こんな感じです。するとちょっと明るくなって他の画像ともバランスが良くなったかなと思います。はい、次はこの右上の赤ニットの画像を調整していきます。他の色に比べてちょっと黄色みが強いので、青みの強い赤にしていきたいと思います。こちらの画像を選択してから、この右下のところから特定式域の選択というレイヤーを追加します。で、オプションでクリッピングします。赤系の色だけを変えたいので、このカラーというところをレッド系に変更します。で、色の設定をこんな感じにします。マゼンタをプラス 15%、イエローをマイナス 10%、ブラックをプラス 20% にします。するとこんな感じで黄身が収まって濃い赤になりました。他の赤ともバランスが取れたと思います。で、こちらはこれで OK です。最後にこちらの右下の画像の白い色が強すぎるのでちょっと押さえていきたいと思います。この右下の画像を選択してまた同じ特定式域の選択のレイヤーを追加します。で、オプションでクリッピングします。次は白色系を選択します。はい、設定はこちらです。イエローをプラス 40%、ブラックをプラス 100% にしました。するとこんな感じで黄身の強いベージュっぽい白になりました。これで隣のニットともバランスが良くなったと思います。はい、こちらで色の調整は完了です。こちらの L と R の2つのグループをさらにグループ化してイメージ図など分かりやすく名前を付けておきます。こちらで背景画像の作成は完了です。はい、次にテキストの作成に入ります。ウェーブロゴを作っていきたいと思います。テキストツールに持ち替えて、フォントはノーマン、ウェイトはレギュラー、サイズを200ピクセルで行間を150ピクセル、トラッキングとカーニングは0にして、色を EDDFC8 のベージュでハローオータムと途中で改行をして書きます。コピー用テキストを概要欄に貼っているのでそちらを利用してください。で、こちらの文字を調整していきたいと思います。個別にカーニングをして詰めてください。ギリギリ隣の文字とくっつかない程度に結構詰めていいと思います。ハローの前はちょっと開けたいのでこちらも80ぐらい、こちらのカーニングが80ぐらいになるようにこうやって詰めてください。右に寄せてください。はい、でこちらの文字を変形していきます。バウンディングボックスの右上をクリックして変形モードにして、この上のツールバーのこの自由変形モードとワープモードの切り替えというこちらのアイコンを押します。するとこのような項目が出てくるので、このワープというところを旗にします。はい。でこちらのカーブにマイナス8と入れてください。はい、するとこんな感じでちょっとウェーブした感じの文字になりました。でこちらでカーニングが気になるようであればまた整えてください。
先にしっかり詰めていればこちらでカーニングは調整しなくて大丈夫だと思います。でこちらの文字と背景レイヤーを同時に選択して左右を中央に添えていきます。はい、こんな感じです。はい、今度は別のテキストを追加していきたいと思います。はい、先ほどと同じフォントでサイズを40ピクセル、トラッキングを50にしてEnjoy Your Cozy Moment と書きます。こちらもコピー用のテキストがあるので使ってください。こちらも基本はこのままで大丈夫ですが、気になるようであればカーニングを詰めたりしても大丈夫です。でこちらも背景レイヤーと同時に選択して左右を中央に揃えておきます。で縦の位置なんですがちょっと拡大します。こちらこのオータムの下の方につけてこちらから40ピクセル下に移動したいのでシフトを押して1234、はい、こんな感じです。でこちらと先に作ったハローオータムの文字を同時に選択してグループ化して、タイトルなど分かりやすく名前をつけておきます。左右の位置はもうすでに揃えてあるので縦の位置だけ揃えたいと思います。こちらのタイトルグループと背景レイヤーを同時に選択してこちらのアイコンで揃えます。はい、こんな感じです。でこの段階で後ろの背景の位置を調整してください。イメージ図に戻ってこの文字が見えやすくなるように暗いところに文字がかかるようにちょっと調整してみてください。はい、こんな感じでいいかなと思います。こちらでテキスト周りの作成は完了です。はい、最後にテクスチャーを追加して仕上げていきたいと思います。まずスクラッチテクスチャーをドロップします。時計回りに回転させて縦になるようにします。大きさはお好みでいいんですが W が1650になるぐらいで OK します。はい、こんな感じです。でこちらのレイヤーをタイトルグループとイメージ図の間に持っていきます。はい、こんな感じです。ブレンドモードを上算にして不透明度を 10% にします。はい、するとこんな感じでちょっと拡大します。はい、こんな感じでちょっと古いフィルムっぽい効果がつきました。ただこの背景のボルドーの部分にもうちょっとザラッとした感じが欲しいのでテクスチャーを重ねていきたいと思います。こちらの今追加したテクスチャーを選択しておきます。そうすると真上にレイヤーが追加されるので便利です。こちらの状態で次はノイズテクスチャーを追加してまた時計回りに回して縦の形にします。大きさはこちらもお好みでいいのですが W が1650になるぐらいで OK します。今回はブレンドモードをソフトライトにします。でこちらも不透明度を 10% にします。はい、するとこんな感じでちょっと拡大します。はい、するとこんな感じでさらにザラッとした感じが追加されました。ちょっと背景を白にして確認してみます。はい、こちらで完成です。すごくシンプルなんですけれどもこのワープしたテキストやちょっとこのピンタレストっぽい並びのこういったバナーをちょこちょこと見かけるので今回作ってみました。このテキストの文字列や後ろの背景の色や画像を変えるだけでガラッと雰囲気が変わっていろんな内容に対応ができるので汎用性が高くておすすめです。ぜひ皆さんも試してみてください。ありがとうございました。